今日はですね、水島エリアにやってきました。この水島商店街通りっていうのを歩いていこうかなと思います。で、こっち側はまあそんなに残ってないんですけど、ここからこの水島財団さんのあたりぐらいからこの屋根付きの歩道があります。ここの屋根付きのね歩道っていうのは最近少なくなってきました。ちょっと今日は歩いていきましょう。どこやろう。あ、これが弥生駅って書いてますね。ここだから向こうですね。サイクルショップ面白か。ちょっと謎な。
で今現在地がこちらで、この駐車場をずっと横を上に上がっていきます。この辺からあの飲み屋街のカラーが出てきます。でこの目の前にはこの先なんですけど、水島臨海鉄道の境駅があります。4時半かな。止まったままです。
休憩スポットみたいな、昔はおそらくバス停だったのかな。やってないか。
再びあの水島商店街の通りを通りに来ました。レトロな感じのちょっと特徴的な建物があります。1階はね、なんかカフェかな、なんかそんな、ミルククラウン、お菓子を作ってますと、お菓子屋さん。ちょっとこの先何があるんでしょう。この先はね、教育機関ですね。小学校あったりなので、でそのままずっと行くと T 字になります。で水島の港があります。おそらくここまでがおおよそな商店街通り、まあ、大人の街かなと思います。
にあるのがどこだ、ここ効果どこだ、時は第4公園、アナーズクラブ水島店、スナックメル、すっごい建物や、でこの目の前がずっと先が水島中央公園です。まあ、ざっとこんな感じですね。もうほとんどやってないお店が多いんですけど、まあ、お盆休みもあってそのまま普通に休んだりお店閉めたりするとこはほとんどだと思うんですけど、
ぱ全盛期はかなりの人で、まあ、岡山で一番盛り上がってたと言われるほどのなんか、飲み屋街だったそうです。ありがとうございました。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。